皆さんこんにちは、報徳学院学習ブログのとしです。今日は日記の動画なんですけれど、動画の方のコメント欄に質問をいただきました。でその質問に答える形で問題を解いていきます。半径12センチの扇形の面積を求めると、この方法を教えてくださいということでした。ハムさんという方の質問で、半径12センチで周りの長さが 33.42cm の扇形の面積はいくつでしょうと。でこの求め方2つ紹介しておきます。まずこの文章からここに扇形書きましたので、ここに数字を書き入れていきます。半径12センチとあるので、ここの部分が12センチ、これ5センチんだよって、まあ、突っ込まないでくださいね。ここの部分が12センチ、もちろんここも12センチですよね。そうするとじゃあ残りのこの部分いくつかなって考えます。なぜここを考えなきゃいけないかっていうと、周りの長さが 33.42cm、 周りの長さというのはここを一周回った長さですよね。ですからここの長さもこの 33.42cm に含まれている。だからここを出さなきゃいけないんですね。じゃあここは、全体が 33.42cm と、これセンチメートルちょっと消しますね、計算なので。これから、12センチを2つ分引きます。と 33.42-24、 これ計算すると 9.42 となるので、ここのこの部分の長さ 9.42cm と、こう求められます。で扇形の面積の出し方で、ここの母線×この長さ割る2という、この三角形の面積の求める方法と同じ考え方、これで求められるという公式がありましたので、まずこれを使うと、母線は12×この長さは 9.42 割る2と、こういう計算が成り立ちますよね。計算すると56.52、 これ平方センチメートル、これがこの扇形の面積ということになります。もう一つはこの扇形が円の何分の1になっているか、これを考えて求める方法があります。こう円全体があって、この扇形はこの円の一部分で、ここの部分だとしましょう。半径は12センチですよね。でここの部分、扇形のこの部分、これが 9.42cm となります。元の円の円周、これは円周というのは直径×3.14 でしたよね。ですから半径12ですから直径は24、24×3.14 がこれ円全体の円周になるわけです。そのうちの 9.42cm ですよね。じゃあこの 9.42cm っていうのは円全体の円周の何分の1になっているか、これを考えますね。と実際だったら一周回れば 24×3.14 になります。そして上の部分が 9.42 なんですけれど、 9.42 がこれ 3×3.14 だって気がつくと、実は簡単にこれ計算できちゃうんですよ。何分の1かというのね、9.42 ですけれど、これを 24×3.14 と 3×3.14 と、こう考えます。ですからここの 3.1 を約分できちゃいます。で24と3を約分します。3は1、
24は8になるので8分の1、ね、でここのコロナはさ円全体の円周の8分の1ということですから、この大型は円の8分の1の大きさだってことも同時に分かるんですね。ですから円の面積を出してそれに8分の1をかける、これで求められます。円の面積半径かける半径かける 3.14、 半径12ですから12かける12かける 3.14、 大型はこの8分の1なのでこれにかける8分の1、これを計算します。計算すると56.52平方センチメートルと、このように求めることもできるんですね。今回は質問の答えとして問題の解き方、大型の面積の解き方2つ紹介しました。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。